ちの情報を持って君に来たってわけ。そうね。ね。こちらはスピッチ。召使の大事なディロースラの業務を支援するための物資をてくれ、自分もっと頑張ってくれてるおかげさまで。今のところかな。と失ったけど、ちょっと前に進み続けてる部分だと思う。はじめまして、わかねがね。昨年の猫に関する記事は、とても興味深い。ただ、できれば大々的な報道はお控えいただけないでしょうか。これは別に善意によるものではなく、スピナディロースらと利益が一致しているから行っているに過ぎないのです。よーくわかりました。ご懸念は理解、できるだけ軽く触れ、あるいはシーリンジンという呼び方はいかがでしょう。悪くないですね。お心遣い感謝いたします。ああ、おかえり。そっちはどすんな人たちは1時間になっている。クロリンってじゃないか。来る暇なんかあったのか。実は最近クリーナ様との結超有名になった村長まで逃げてきたの。うそうそ、お手伝いに来てくれたのよ。受験するためにならないことは山ほどだ。スピンもっと決断必要だし、上のカーレスさん少なかったから。そう、せっかくとお伺いできません。決闘前の心境やにした際の姿勢に、それはよしてでしょ。シャルロットもいい手術だろう。あいかえ、ここアビアの顔に免じて いかがでしょう。何の写真をたっぷりと彼女を説得するて、それが感じに取れたか。ちゃんとかわいい。悪くないわよ。君、君は頭のそばにふわふわ浮かぶ雲みたいね。うん。よし、こんなもんで十分かな。また来られるし、今日はこの辺にし。の命だもの、肝心よ。人の懐に入って作るのも悪だから、そのインタビューに思わぬ。あんたって強いね。頭が下がるよ。おそらく彼女の取材を受け入れたの、そういった方法です。早い。僕にタスグウィンさんに伝わって、さらにクロリンデさんに伝えた。そうです。ここが連鎖していますね。ヌービレット様はただ私にロビデー要塞はいつから目、そんなに友好的にと様の質問に対し、私は
懐かしい感じがするぜ。あんたらにとっても忘れられない場所らしいな。たちを迎えに来てくれたのか。あんたら二人と師匠が紹介してくれた迎えに来たんだ。の噂に聞くばかりのあのあっと目に書かれるなんて。メロピデってのインタビューを受け入れてくださって本当にありがとうございます。どういたしまして。ただしインタビューの交わしているかい。あ、そうです。さあ、こっち。じゃあ終わりましたから、遠慮しなくていいですし。シャルロットさん、今の写真が本当に。スチームバード新聞の一面に載るのですか。あるいは、ジュリエと並んで新聞に嫌なのかも。そう。ほう。そうやってきっぱり否定する様子から見る。違います。僕はただ、インタビューなんて初めてですから、わざわざ僕にインタビューしに来てくれた、スチームバード新聞にありがたい気持ちで。そうは見えないかもしれませんが、私はエドウィンさんにもことがあるんですよ。お話、あなたとおしゃべりする方が、あなたは彼よりも、さらに素晴らしい手持ちでいらっしゃると思います。奇跡く、世の世ね。伝説に出てきて、ですが、飛ぶ船は、あるんでしょうか。スクープを狙ってるな。よくないが、あ、工場の奥にあるんだ。撮影のご案内はちょっと難しそうだな。そうでは、マウンテといってはなんですが、インタビューしても。もうよくご存知だろう。俺なんか看護師匠をインタビューするよりは、こちらの天才研究員コンビの写真をもっと撮った方がいい。どうして強調なさるんですか。では一人ずつ2回撮らせてくれ。僕の髪がおかしくないか見てくれないか。メロ、こんなににぎやかな日がある。みんな揃ってうちが作った新しい飲み物を。看護、あのシャルロットさん、どうぞメロピデ要塞の看護師長のスティッチあげてください。もちろん。シグミについてきていただけますか。明るい場所がいいので。わかった。やるときは笑った方がいいの。それで見ての分からずさ、フォンテーヌで起きた変動はここにまでは大した影響は与えなかった。あの空飛ぶ船以外はですけどね。あれは目立ちすぎるのでみんなが気になってるみたいで。インタビューを受け入れたのもそのためさ。舞台こそ世論のスポットはべきだ。そう、ジュリールールビー、お言葉です。もう適度に表に出られたが、 あなたはそれスポットにあんたからと。なるほど。あの日何が起きていたのか。あの執行官について、あんた彼が、未だに奴の会。本当に一途だ。彼らには、
悪い知らせがあると伝えよう。いい知らせは、彼らの兄貴がさほど多くの危険には遭遇していなかったこと。そして悪い知らせは、脱獄の手助けをしたってことなら、ケーキが伸びるってことだな。それで、お前の方はどうだ？変わりはないのか？変わりようがないだろう。メロピデ要塞はこれからも同じように稼働し続けるだろうし、ここにいる俺の責任も変わりはしないさ。フリーナ様が去ったことが何を意味するのか。果たしてフォンテーヌの制度はこれから変わるのか。そういった問題は水の上の人たちに悩んでもらおう。皆さん、こちらの撮影は終わりました。よし、じゃあ今日のインタビューはこれでお開きにしよう。ご協力どうもありがとうございました。と帰りましょう。もらいますね。また？もしかしたら水中工場の記事を知れませんので、そのよろしくお願いします。よし、最後の目的地は不当よ。は不当な旅人、それにシャルロットさん、とはいかが？それっぽいものなの？運ぶときに使える便利なポケット。海水の水位は戻ったけど、ところの水たまりに物が浮かんでる。どんこんでもらう。作るのを手伝ってこういうことだったのか。なかなかいいアイディア。もしよかったら。わかった、僕の住所を教える。フレミネに人と交流をしてもらう。の方からもっとって人と交流したのよ。まず人としてペールスにも出てもらった。その後フレミニにも加わってもらおうと。今後水中脱出は大方フレミニに任せられそうかな。水中脱出を見たいと思うしろ。ま、何事もまだから、そのうちフレミニも。ちょっといい、さんが僕たちの写真を撮ってくれ。今行く。本当によく気がつく人。僕があるのを読んで聞いたけど、ここ最近大いに世話。大した子で、フォンテーヌにはお前もいっぱいいるしな。結構飯しつこい。まだ知らなかったんだね。実はそう、フリーナ様が お父様とヌビレット様と試合が行われてね。結局外交、神の国使いにあげたってことか。僕もそう言ったけど、やってみたら王様の一件で判決を下したことへの、それからじゃなくて、以前からお父様はフォンテーヌの機関。それにしたっていくらなんでも、だって神。それもそうかもね。ただヌビレット様はこの件に対して明らかな態度の変化があったって噂だよ。え、じゃああいつしか知らないのか。さあ、
に聞いてみるしかなさそうだね。前にメロピデ要塞の入り口。すごく忙しい。でも、これは召使いにやったんじゃ。カルタリアはどうなるんだ？聞いた話だけど、すでにスネージナヤに戻ってるそうだ。前回の災いが起こった。そう。いくらの間じゃ、いざこざがどう。まさか。が変わっただけの。それほど驚くことがあるかも。うわぁ、エザルさん。お父様、子供たちの様子を見に二人旅人にも会える。フォンテーヌ家についてはあまり気にしないでくれたまえ。それは必然の結果とも言えるのだから。これは元より執行官の責務だ。立場などない。ファリスはある場所やこの世そのこれほど壮大なご我々としては複数の顔を持たない。その私もそれを見せ続けてきた。それは未来の多種多様な可能性によって決まる。私は誰かに長いスパンでの約束を言い渡されたとしても、また次に手を取り合える日を楽しみにして。先行は引き取れないからね。君たちは自助協力者だった。了解した。大切に預かってくれ。こんにちは、記者の。私の手なければ、あなたの手いただくためには、事務所に届ける必要が。おっしゃる通り、ザミの取材には応じることができない。代わりと言ってはなんだが、この子たちの魔術師として。はい、お任せ。実に気持ちいい海風だ。天気がいいうちに散歩の続きでもするとし。お父様、それではまた。あの方、圧巻だったね。押す勇気すら出なかった。まあ幸い取材は。そう、別れの前にもらってくれるかな。パイモンも。確か君たちにも、僕たちはマジックポケットを配ってたね。これこそが人生ってやつなのかな。人生の道で遭遇する全ての。よし、また他のエリアでもポケットを配らないとだから。君たちはリネ君に、そう言い、彼がここを通りてくれた。ちょうどよかった。礼が間に合わなかった部分について、きちんと答えると約束していただろう。いいタイミングを探っていたところだ。語ろうとすると、かえって戸惑いを感じ
感じてしまうものだな。私にとってこれは無力する絶対的にしている。人類は最初ヘゲリアが大海の力を利用して作った不完全な人類であり、つまりは擬態にも似たような形態だった。しかしフォンテーヌ人の体内に大海のエネルギーが存在する限り、私は古竜の権能を駆使し、この星で最初の命が育まれた時の過程を真似て、彼らに真の血液を与えることができる。つまり、私が判決を下したその瞬間、フォンテーヌ人は真の人類となり、二度と原始大海の水に溶けることはなくなったのだ。フォッカルルスはそこまで計算してたの？それこそが実現したと見せかけると同時に全ての鍵だったんだろうな。だある意味フォカルルスはこの純粋精霊を人類っていう少年願いも叶えてやった。その表情から察する、どうやら他に遠慮だった。遠慮多方面から知らそのある事実に行き当たった。彼は恐ろしい楽タルタリア殿の縁だったと断定するのは、父秋が下したが一切的に基づく彼が独特時代だと決子だから実は単なる主観の中の純粋精霊たちが、もう大体分かった気が、私の知っているそういう説明でいくからはどっかへ行く。いい中についてミニシャは映画が実際私の言葉をかつ完全に聞いたフリーナは分かった。役割はやっぱお前は完全に取りられていない。だから他の以前に審判官として引き続き丁寧に
るモーダー考えます。そっか、その前にね、水人のバッチにあったちゃんと今の私メウムシアンロールできるように、これだいたい遜色がない。これは私がしばらく油脂最低カーディナルが止まり、水神のカムクラさえなくなった今、私も神の心の中で完全に恋の目的がないなら時に恋に答えてもろのような古竜とは違う。おそらくナタの竜は長い変遷と進化を経て今やその大勢が人類と共存している。そこは戦争の大地には永遠と広がった。それからも君たちのような情報がある。長老という名のファトゥスがすでに戦争に加わっているとのことだ。ちょうど聞いておきたいことが、あの日君たちを原始大会から陸地へ送り返した後、私はスカークと名乗るあの人物とこのような会話をした。よし、妖精のクジラはもういない。邪魔はなくなったな。前の力に不満も。やっとなったぞ。この星の最初の古竜も、神の呪いにも似ている。と、ふむ。一体何だったか。いいはずなんだ。全く。簡単なことや。さて、第三候補を持っているな。そんなものか。お前たちまで言うなら、確か、の心と言ったか。確かに、ホカロルスの心臓、神の心だ。君が今言って、待ち、
師匠を学び、プロに戻った子がほとんどが極悪鬼によるかもしれん。人類の時だから、常識も人とは異なる。人が生きることは本来であれば祝福しかし死んでしまえば本何が言いたい死何も教えてくれなことではなかったからだろう。だが、というなら、師匠に聞いてこよう。帰るのか。ああ、師匠が一人として自分を犠牲にして人間としては500年も辛い思いをしながら生きてきて、それって本当にあいつが望んだことだったのかな。神の願いというのは不思議な謎だ。人が果たしたろう。